皆さんこんにちは。ジムロックボーカルラボが沖縄からお送りしている、ボーカルウィークリーワンポイントアドバイス、今日は、ライオンノートの2回目として、まずノリの良い歌を歌うために、必要なのは日本語の分析が必要だということで、日本語がなぜポップスに向かないか7つの理由の、いくつかを紹介したいと思います。まず一つ目ですね。シラブル、シラブルという言葉は、日本語で音節と言いますかね。ワンシラブルというのは、例えば一つの音符に入れることができるその言葉ですね。例えば目とか歯とか、そういう言葉はワンシラブルの言葉と言います。それから、ツーシラブル、二シラブルね、二音節の言葉は朝とか好きとか夢とか、そういう言葉が二シラブルですね。三シラブルだったら私とかあなたとか心とか、そういうことを言うんですけども、その日本語は非常にシラブルを使う言葉である。その1シラブルの言葉って非常に少ないということですね。大抵4シラブルとか5シラブル、の言葉が多いわけですが、例えばこういう文章があったとします。私はあなたが私を愛していると思う。これは全部数えてみるとですね、私は、あなたが私を愛していると思うという、これ全部で何シラブルあるかもう数えるのも大変なぐらいあるんですけども、22シラブルですね。これを英語で言うと I think you love me、 I think you love me という5シラブル。英語ではたった5つの音符があれば言えることが、日本語ではこの場合は22この音符が必要となってくるわけです。これはまず一つに、非常に音楽には向いてない、特にロックミュージックには向いていない。音楽に向いてないということは嘘で、例えば日本語がとてもその似合う音楽というのもあるわけですね。例えば詩吟のようなですね、この月という言葉を長く歌って、その中で情感を感じるという、例えば月とこう伸ばしてる間に月の情感を感じるとか、そういう音楽には向いてますが、ロックミュージックのようにこう畳み込むような中で、いろんなことを言いたい時にはこれ非常に不便な言葉ね。これが不便なことの一つ、日本語が、ロック音楽に向いてないことの一つです。それからもう一つ今日は紹介しましょうね。英語の中で例えば例えばブルース、これはワンシラブルで言えることなんですね。ブルース、日本語では例えばワンシラブル、1シラブルの中で言えることは目とか田んぼのたとかてとかいうことなんですが、1シラブルの中で日本語は音色が変化してないということなんです。どういうことか、例えばてですね、て全然変化しないですね。時間が経っても目にしても目ね。ところが英語、例えば field、田ですね、田んぼの田、向こうで英語で field って言いますけど、 field 音色が変化してます。例えば手、これは変化してないけども、 hand、ね、はやからんにって d に音色は変化しますね。こういうことが英語にはあるわけです。機械の木、奇妙の木、キー、これ全然変化しないけども英語では strange、 これはものすごい変化がありますよね。これはどういうことかというと、
音というのは、変化、音色が変化した方が美しく聞こえるというのがあります。例えば除夜の鐘を聞いてもいい、立派なお寺の高いですね、ものすごい歴史のあるいい鐘はつくとですね、ゴンワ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 ン、非常に心がなんか感じます。ところがそこら辺の安いお寺の安い鐘はカーンね、あまり心に響きません。ギターに例えばエレキギターですね、エフェクターというのがありますね、音をこういろいろ変化させる言葉です。エフェクターをつけずに弾くとただプーン、これがまあコーラスとかフランジャーとかいろいろつけるとギャーンギャーンギャーン、この中に非常に美しさを感じるんです。それと同じように日本語は1シラブの中で音色が変化しない、例えばテーとかですね、タッとかあるので、英語はものすごく変化します。それでどちらが美しい、当然英語の方が美しいです。この意味で日本語の歌を歌うにある程度、工夫が必要だということです。まだ他に5つ理由があるのでね、次回また紹介しますが、とりあえず2つ今日は紹介しました。日本語には多いシラブルの単語が少ないということね、それと1シラブルの中の音色変化が日本語は全くないということです。これが音楽をやるときに非常に不利になるということです。それでは今回に関してはまだ、補足教材はまだ出しません。多分、来週か再来週まとめて補足教材ダウンロードできると思いますので、気軽に聞いておいてください。それではまた来週。